本日はですね、緊急でカメラを回しております。ちょっと行ってみます。おしっこしてる。のびやん、どうも、富山県住みます芸人のびやももとと申します。よろしくお願いします。わははちゃんちゃんちゃん、寿司拍手ぐちゃぐちゃ。本日はですね、緊急でカメラを回しております。はい、こちらのですね、富山県空港スポーツ緑地公園芝生広場でですね、ある珍しい現象、怪奇現象が起きているということなので、やってまいりました。では早速行ってみたいと思います。レッツゴーゴー、ご飯パクパク、健康健康。はい、ただいま、公園内をですね、その、あつの珍しい現象、怪奇現象がね起きているところに向かって歩いております。いやー、ちょっと雰囲気もあってちょっとね、ちょっと怖いしドキドキしますね。あ、ありました。あ、そうでしょうか。ちょっと行ってみます。決まりました。その、珍しい現象というか、怪奇現象が起こっているのはこちらです。皆さん、今からちょっとカメラ寄せますんでね、近づけて今から映像をお届けしますが、なんか音しますよね。はい、皆さん見てください。なんと木がおしっこしてる。なんでこれ、木がおしっこしてる。はい、男の人はねこの画角ね、この画角はね馴染み深いと思いますが、どういうことね。木がおしっこしてますね。どういうことね、これ珍しい。どういうことね、こっちからも見てみよう。こっちからも見てみましょうか。木がおしっこしてる。こちらね、この木の真下にですね、水道管が走っておりまして、その水道管がですね、この木の成長とともにこの木の根でね圧迫されまして、その水道管が破裂して、こういった風に破裂した水がこうこの木の中を通ってここから出てるっていうね、世にもこう珍しい現象でございますね。この感じ、まさにねこの感じね、ここをこうやって隠したらね、ここをこうやって隠したらもうあれですからね、もうここで僕の手の後ろでね誰かがおしっこしてるみたいになりますからね。じゃないんですよ、これ木から出てるんですよ。いやー、まさに怪奇現象というか面白現象ということですね。お水いただきたいと思います。あ、冷たいですね。ちょっといただきたいと思います。あ、お水だ、お水ですね。お水だ。富山県富山市から、面白ニュース、富山県富山市から、面白ニュース、富山県富山市から、面白現象、面白ニュース、富山県富山市から、面白現象、面白ニュース、お届けしました。ね。これはまあ、理由わからなかったら怪奇現象ですよね。本日も見ていただいてありがとうございます。次回の動画まで。バイバーイ。クイクイクイ。バイバイの手の動き。白エビ。のびょん。